どうも、九州たわずです。今回は宮城県仙台で見かけたおしゃれさんに声をかけてみました。それではどうぞ。名前は風間くんで21歳で、服飾の専門学校に通ってます。高校生の頃からおしゃれになりたいなと思ってたんですけど、なかなかどういう風に、手をつけていいか分からず、そのまま、会社に就職して、友人と一緒に服を買いに行ったりして、いろんなブランドを調べたり教え合ったりして、そこで2人で高め合っていって、あ、自分これこういうの好きっていうファッションが好きなんだなっていうことを、感じて、初めて好きなことが見つかったんで、今服飾仕事を辞めて服飾の専門学校に通ってます。今日のファッションはちょっと今日雨が降っていて、こっちの仙台は、はい、雨の時はこのこれをアノラックを着て。これはどちらなんですか？こちらは古着で購入しました。古着で買ったんで、はい、パンツも古着でナイキ ACG です。スニーカーは結構もう履き潰していて、はい、ボススプレーも買ってきてるんで、まあこっちでいいかなっていう。ナイキとアコールドールのコラボ。アコールドールの、はい、シャツはこれタイダイ柄の、アンブッシュのシャツ。アンブッシュ、はい。ユクはラフシュモンとイーストバックのコラボレーション、コラボレーションのコンテンツですね。わかりました。いつも購入と決めるときは、だいたい直感でこれ着たいなっていうときはこれ決めて、上でも下でも、そこからどう色を合わせようかとか、どういうシルエットにしたいかを、その日に直感で考えて、いつも考えて、コーディネートしてます。わかりました、はい。今までは結構インポとかハイブランドって言われるようなものを買ってたんですけど、最近はちょっと系統を変えるべく、日本のブランド、今は深夜コルカだったり、深夜コルカですか？深夜コルカですね。アニティアっていうブランドだったり、はいはいはい、ちょっと今そこのセットアップとか気になっていて、はい、そこをちょっと AW で購入を考えてます。その今のインポート系の、系統ですと、リボリューションだったり。なるほど、リボリューション。リボリューションと、あと仙台駅前のパルコの7階にあるビステラっていうお店、はいはい、結構インポートでストリートとかモード系の扱いが多くて、これからちょっと系統変えてなりたいなって考えて、日本のブランドで行ってるのは、アティック仙台っていうところとか、ブリコラージュっていうところのお店が結構活かしてもらってますね。今服飾の学校に通っていて、まあ後々は自分のブランドを立ち上げたいと考えてます。今回、はい、インタビューは以上です。ありがとうございました。